おはようございます、脇です。本日も SBC ドリームテニスツアーセカンドラウンドの決勝トーナメントの模様を皆さんにお届けしていきたいと思います。昨日予選リーグが行われて、男女各8名ずつが決勝トーナメントに進出して、本日は準々決勝から行われる予定でございます。本日も一日よろしくお願いします。では、白石選手に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。白石選手、先ほど添田選手とものすごい試合 やられたと思うんですけど、はい、今の感想はどうですか？そうですね、まあ、最初から最後までファイトはしてて、うん、でファーストセット添田さんとの鋭い球にちょっと手こずってしまって、まあ、ちょっと気持ち的に引いてて、うん、やっぱりディフェンシブなプレーだけになっちゃってて、で、うん、セカンドセットからちょっとセカンドサーブをアタックしたり、ちょっとバックストレートからボレー混ぜたり、サーバーのボレー混ぜたり、うん、ちょっとアグレッシブにより攻撃的に行こうと思って、で、まあ、それが結構良くて、でその攻められた球に対してもちょっと慣れが出てきて、自分の中で、いいテニスができてセカンドセット取れてたんですけど、ファイナルも本当に、まあ、昨日と同じような互角の戦いだったんですけど、うん、やっぱりその最後8-8くらいからの2本っていうのは、最後のバックストレート勢いある球が来ましたし、はい、競れるようになったっていうのは、うん、自信ではあるんですけど、やっぱりそこを勝ち切れるところまで行ってるかって言われたら、やっぱまだ遠くて、うん、でもその後1本2本が紙一重な試合だったように見えて、うん、自分の中ではまだちょっと差があるような感覚で、うんうん、はい、なるほど。なんか僕見てたら、添田さんやっぱりこうゆったりしたラリーから突然こう速いテンポでストレートとか打ってくるじゃないですか、はい、あれよりこう速く感じますね、球とか。そうですね、やっぱりそのゆったりなボールに対して一本先に自分が行かないといけないけど、うん、カウンターを待ってるようにも思えるので、うん、やっぱりその駆け引きっていう面では、やっぱり他の選手よりも精神的にも負担がかかる、うんうん、結構そうですね、やっぱあの緩急はやっぱり速く感じますね、うん、やっぱり速く感じます、はい、ありがとうございます。白石君、今後まあいろいろプロになるとおっしゃっていましたけど、今後の目標とかはどうですかね？テニス的な目標といえば、やっぱりサーブ力っていうのは、今回大事なところでサーブでやられたっていう印象がすごい強かったので、やっぱりその唯一自分から邪魔されず打てるサーブっていうのは、やっぱりプロになっていくにつれて、外人選手だったら特に日本人選手はやっぱりそれでもサーブはやっぱダメだって言われてるので、やっぱりサーブはやっぱり大事な課題かなと思うので、まあ重点的に練習していければと思ってて、結果というかそういう目標としては、まあ今回こういう
日本のトップの選手と接戦だったり、本当に勝ちまであと少しのところまで行けたっていうことは自信になったので、やっぱり全日本選手権が一番国内の試合では大きいのかな、のでそこでやっぱり去年ベスト8だったので全然ベスト4それ以上狙っていいのかなと、狙っていいのかなっていう言い方がどうだか分かんないですけど、やっぱりちょっと自分の位置的にそこまで視野に入れていいのかなっていう正直自信にはあるので、あと海外のフューチャーズで優勝したいとか、そういうなんかちょこちょこした目標はもちろん王座優勝だったり、まだ学生なのであるんですけど、はい、試合いっぱいありますね。ちょっと目標って言われるとやっぱり難しいですね。難しい。試合がやっぱテニス多いので、SBC もファイナルも12月にあるので、そうですね。目標はって言われると難しいですね。まあ、全部勝てるのがベストですけど。わかりました。はい、じゃあこれからも応援してるんで頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。では松岡選手に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。松岡選手、まあ、今大会初の出場だったと思いますけど、はい、まあ、振り返っていただいていかがですか。初日、まあ、第一戦終わって、まあ、かなり予選突破は厳しいかなって感じだったので、うん、まず決勝トーナメントに残れてすごい良かったです。なるほど。ちなみに今日はあの伊藤達磨選手と試合されたと思いますけど、はい、そこはどうですか、振り返っていただいて。やっぱ練習の時、まあ、何度か練習していただいてたんですけど、はい、やっぱ試合になると全然圧が違って少し、まあ、戸惑ってしまったというか焦ってしまいました。やっぱ同じ桜田でやっぱやられてるんですか、はい、たまに、まあ、何度か、はい、やっていただきました。どの辺にこう差を感じますか。そうですね、やっぱ安定感とやっぱサーブでしたり、まあ、全ての面でまだ劣ってるなというのは感じました。ちなみにあのこの前僕成蹊高校行かせていただいた、はいはい、大熊選手がたまに、はい、YouTube 見させてもらいました。ありがとうございます。あのよくやられてるって言ってたんですけど、はいはい、ガクトもまあちょいちょいやってます、はい、そうなんですね、はい、じゃあ最後にあの今後の目標をおっしゃっていただいていいですか、うん、まずは、来月ある US オープンジュニアでしっかり本戦勝つことで、うん、将来的にはグランドスラムでしっかり勝てるような選手になりたいと思います。わかりました。すいません、いろいろ話していただいてありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。では瀬間選手に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。瀬間選手、今日、はい、敗戦喫茶されたと思うんですけど、はい、試合振り返っていただいていかがですか。そうですね、はい、相手選手の素晴らしいプレーに押されてしまって負けてしまったんですけど、うん、あの今回素晴らしい機会をいただいて、うん、あの出場することができてよかったなっていうふうに思います。ありがとうございます。じゃあの、まあ、今大会じゃあ全体的に振り返っていただいて、はい、その辺はいかがですかね。そうですね、はい、あの4ゲームマッチのノーアドバンテージはプレーしたことがなくて、はい、どういう感じかあの本当に手探りだったんですけれども、うん、トーナメントの試合ではうまく調整しながらプレーできて、うん、あの本戦に上がることができたんですけれども、うん、今日はあの本当に相手選手の素晴らしいプレーで負けてしまって、うん、でもあの試合数をすごくさせてもらえたので、うん、あのこれをまた糧にして、うん、個人の試合に向けて頑張っていきたいなっていうふうに思います、うん、ありがとうございます。あとあのこの大会はその選手のことを考えられて作られた大会だと思うんですけど、はいはい、その辺まあ出場を決めた理由とか、はい、その辺ってどうなんですかね。そうですね、やっぱり金銭的に厳しい部分があったので、うん、優勝させてもらえたら100万円をいただいて、うん、それをあの遠征資金にして、うん、コーチの方なりトレーナーの方々をつけていきたいなっていうのが出場理由で出場させてもらいました、うん、本当に選手ファーストな大会で、うん、あの食事が用意していただいたりですとか、うん、トレーナーさんもいて練習コートもボールも、うん、あのボールボーイの方もいて本当にありがたい大会だなっていうふうに思っています。ありがとうございます、はい、じゃあ最後にあの瀬間さん、はい、今後の目標はどうですか。はい、そうですね、今年はあの600位後半から今400位前半までランキングを上げてこれているので、うん、あの自己最高は110位までいけているのでまずは200位以内に今年中に入って、うん、来年の前後に向けて200位に、うん、ランキングを戻すことが今の後半戦の目標かなっていうふうに思うので、それに向けてまた明日から頑張りたいです。わかりました。いろいろ話していただいてありがとうございます。ありがとうございました。はい、では山口選手に来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山口さんのファーストラウンドに続いてセカンドラウンドも出られて、で今回も、あ、前回はあれ予選リーグを突破したんでしたっけ。はい、しました。で決勝ラウンドで、そうですね、なるほど、今回と同じ結果でした。同じ結果、はい、今回今日は相手が やっぱ強かったですか。そうですね、もともとクレーバーなテニスプレーをする選手ということは知ってたんですけど、うん、
いや本当に自分のいいところが出せなかったのか、うん、出させてもらえなかったのかちょっとまだ分からないんですけど。なるほど、はい、まあ、一回ちょっとこの後整理して今後につなげるという感じですかね、はい、あとこの大会はこう選手のことを考えられて作られた大会だと思うんですよね。その資金面とか苦労されている選手たちのために作られたと思うんですけど、はい、その辺ってこの大会についてはどう思われます？いや本当にこうテニス界を盛り上げてくださろうと、うん、大会を開催してくださったと思うんですけど、本当に選手にとっては、うん、大きなチャンスをつかめる可能性のあるありがたい大会だったと思います、うん、なるほど、はい、ありがとうございます。ちなみに山口さん、今後の目標とかってどういうふうに立てられてるんですか？最終的な目標はうん、グランドスラムのメインコートでプレーすることなんですけど、うん、まずは予選に出場できるランキングまで、うん、上げたいなって思っているところです、うん、ありがとうございます。じゃあ最後に山口さんでいつもグリップがピンクじゃないですか、はい、で結構珍しいじゃないですか、はい、あれやっぱなんかポリシーみたいななんかあるんですか？そうですね、うん、幼稚園の頃からずっと私ピンクが好きで幼稚園の頃からずっとグリップはピンクで、他の色だとあんまり調子が出ない。調子が出ない、はい、なんでグリップはピンクって決まってます。じゃあこれからもピンクで、はい、はい、やっていくんですね、はい、じゃあグランドスラム予選まずはめがけて頑張っていただきたいと思います、はいはい、頑張ります。はい、じゃあ山口さんありがとうございました。ありがとうございました。はい、では添田選手に来ていただきました。よろしくお願いします。はい、お願いします。添田さん、もう今大会初戦からすごいタフな試合が多かったと思いますけど、はい、今日はもう、3位決定戦を棄権されているというところで、はい、やっぱりもう疲労がすごいんですか？いや、そうですね、はい、もうちょっと足も結構きつてて、はい、ちょっと怪我もしそうだったっていうのもありますし、はい、もう少しちょっと体力的にもう結構厳しい部分もあったので、はい、3位決定戦はちょっと棄権させていただきました。準々決勝の白石選手の戦いの時もう今大会もベストマッチなぐらいすごい熱い試合なんですけど、いやもう彼はね、はい、ミスが本当に少ない選手なので、はい、もうこっちも焦っちゃうとミスが増えちゃうので、もうどうしてもラリーは長くなる覚悟の上でやったんですけども、はい、まあ、やはりね、予想通りの展開で、はい、まあ、ここまで、まあ、もつれたくはなかったんですけどね、はい、まあ、もう予想は知ってたんで状況です。なるほど、ありがとうございます。はい、今大会ご家族の方も見に来られてて、はい、お子さんとかもいらっしゃったと思うんですけど、はい、やはりお子さんがいるとパワーが湧いたりとかって何かあったりしますか？まあそうですね、テニスコートの中ではあんま関係ないですけどコート外で、はい、まあ、食事行ったりね、うん、リラックスする時間はできるので、うん、まあ、そういった意味で、あとちょっと今回はちょっとどうしても連れてきたかったんですね、うん、はい、ありがとうございます。ちょっとこの大会がそれちゃうんですけど、この前大脇兄弟と、はい、どっかでテニスされてたと思うんですけど、はい、あれはどういう流れでされてたんですか？あれはですね、はい、福岡にある、はい、田川テニスクラブっていうところがあるんですけども、はい、僕はちょっと知り合いの方がいて、はい、まあ、年に1回ジュニアとか一般の方とテニスする機会があるんですけども、うん、まあ、彼らもそこの近くにの住んでるので、うん、そうですね、2回ほど今今回はテニス一緒にやりましたけど、はい、どうでした大脇兄弟の？やっぱ2人とも上手いですし、うん、年ですごく打つ技術ももちろんなんですけど、うん、そのフットワークだとか、うん、テニスに対するこう姿勢というか、はい、すごく楽しみながら上手くなろうとしているのが感じるので、はい、うん、将来は、ね、このまま楽しんで強くなってほしいですよね、うんうん、ありがとうございます、はい、
ゃあ最後にあの今後の目標はどんなところやりますか。全日本で優勝して、はい、終わりたいなと思ってます。これからも応援させていただきます、はい、どうも長い時間ありがとうございます。ありがとうございました。では、3位の高橋祐介選手に来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。高橋選手、今大会全体的に振り返っていただいていかがですか。はい、いやそうですね、すごい楽しかったというか、すごいなんか素敵な時間を過ごさせてもらったなっていうのが、うん、まあ、一番の今の感想ですかね、うん、はい。準決勝は、伊藤達磨選手と対戦されて、はい、敗戦を喫したと思うんですけど、はい、やっぱあの試合は結構なんか悔いが残ったりしますかね。そうですね、もっとこう、まあ、もちろんいろいろ反省点っていうのはたくさんあるんですけど、うん、まあ、今日できる、今日あのコートの上で考えたことは、まあ、やりきれたので、うん、まあ、相手の、まあ、伊藤選手もかなりいいプレーが多かったですし、うん、もちろん悔しいは悔しいですけど、うん、まあ、後悔っていうのはまあそこまでないかなと思いますね、うん、はい。あとあの3位決定戦やると思いきや、はい、まあ、添田選手が、はい、まあ、棄権されたというところで、はい、まだまだ高橋選手的には体力はあった感じですか。いや、もちろんかなり、はい、まあ、タフな試合が続いてたので、はい、体的にはきつかったですけど、はい、まあ、添田選手はあの同じテニスクラブの先輩っていうのもあって、うん、まあ、尊敬する選手の一人でもあるので、はい、すごい、まあ、本当は決勝で添田さんとやりたいなっていうのをずっとこの大会前から考えていて、うん、まあ、それが決勝ではなくなってしまったんですけど、まあ、3位決定戦で、うん、まあ、できるかなっていうのはちょっと楽しみというか、うん、添田選手との対戦はあのしたいなっていうのはあったので、うん、まあ、少し残念な部分はやっぱりありますね。なるほど、はい、ありがとうございます。今大会この湘南リオの大会って選手のことを考えられて作られた大会だと思うんですよ、はい、その辺はどういうふうにこうお考えになられてますか。まあ、単純にこの大会の運営っていう意味でもかなり選手にファーストというか、うん、特にそのストレスも全然感じることなく、うん、あのプレーしやすい環境を作ってもらえてるのですごい、あのありがたいなっていうのと、うん、またあの前日のプロアマのダブルスの大会だったりとか、うんうん、なかなかテニスでこういうなんていうんですかね、こうアマチュアの方他の選手以外の方と関わる機会っていうのはなかなかないので、うん、そういった機会を作っていただけてすごいこう、まあ、いいきっかけというかなんかそれぞれがいいチャンスになったんじゃないかなと思います、うんうんうん、ありがとうございます、はい、じゃあ最後にあの今後の目標は。はい、まあ、やっぱりグランドスラムで活躍するっていうのが一番の目標なので、はい、まずそこまでランキングをしっかり上げて、うん、まあ、フューチャーズ、チャレンジャー、うん、ATP ツアーでしっかり、うん、結果を残してランキングを上げてグランドスラムで、活躍して、うん、テレビが放送されるようなところで、うん、まあ、皆さんに応援してもらいたいなと思ってます。わかりました、はい、これからも頑張ってください、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では、今西選手に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。先ほどの3位決定戦は敗戦を喫されたという形で、はいはい、で今大会を得られた形 で、はい、で今西さんはファーストラウンドでは3位、はい、で今回がまあ4位という形で終えられて、はい、まあ、大会振り返っていただいていかがですか。そうですね、あの、まあ、こういった注目度の高い大会を開催していただけるのはすごい選手たちにとってすごいありがたいことですし、うん、でまたこうやってテニスがちょっとでもメジャースポーツといいますか、うん、そういったものになっていってくれたら嬉しいなと思ってます、うん、はい、ありがとうございます。なんか今大会この対戦相手でこの試合がすごい思い出に残っているとか何かピックアップするものがあったら教えていただきたいんですけど。もうどの試合も、うん、あの同じような気持ちで臨んでるんですけど、うん、やっぱあの1日目終えて、まあ、今日2日目の最初の試合で、うん、ちょっと取りきれなくてもつれてしまった試合が後の2試合の疲労にちょっと響いたかなって、うん、はい、思います。今ちょっと足を引きずられているような感じでしたけどやっぱ足に来てる感じですか。いやー、足は、まあ、もう全部しんどいです。全部しんどいです。でも疲れました。あのこの大会って、はい、そのまあショートセットとはいえもう1日3試合とか、はい、特に初日とか、はい、大変じゃないですか、はい、これなかなかタフな部分は選手にとってはありますか。いや、なかなかというかきついですね、うん、やっぱり
4-0、4-0でもきついですし、またその試合の合間に30分しかレストがないんで、はいはいはい、もうなんかずっと集中 しっぱなしというか、あんまりこう休める時がないなっていう感じです、はい、なるほど、ありがとうございます。じゃあ最後に今後の目標をちょっとおっしゃっていただいていいですか、はい、そうですね、ファイナルもし出れるのであれば、またこうやって3試合3試合行われると思うんで、はい、まあ、レベルも上がりますし、全試合こう自分の思った力が出せるような、まあ、体力面だったりそういった取り組みをして、ファイナルでもまた表彰に上れるように頑張りたいなと、はい、それが目標です。わかりました、はい、すいません、お疲れのところ、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。では優勝の阿部さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今の率直な感想はどうですか？あんまり実感がないっていうのが、正直な感想なんですけど、まあ、決勝戦に向けて徐々に予選リーグから自分のプレーを上げていけたんじゃないかなって思っています。決勝戦僕拝見させていただいたんですけど、阿部さんあんまりこう喜びを爆発しない派なんですか？結構こう静かめな。あ、静かめな。静かめな、はい、個人戦は静かめで、はい、大学のリーグとか大学の試合は声を出したりはします。あ、そうなんですね、はい、えらいハードヒットするには結構静かな方だなと思って、そういう感じなんですね。こういう感じです。なるほど、はい、ありがとうございます。今大会、まあ、全体的に振り返っていただいて、4ゲームの、まあ、ノーアウトとはいえ結構ハード、1日3試合とかやるぐらいハードだと思うんですけど、その辺はどう感じましたか？ハードだったんですけど、リーグ戦、大学のリーグ戦では、シングルスダブルスで2試合出ることが、ほとんどの場合2試合出るんですけど、私は、でそれが5戦続くっていうのがあるので、普段からその体力、戦いきる体力はつけるようにっていうのは意識してるので、まあ、きつかったんですけど、短いスパンで試合ができるので、自分のプレーを調整して次につなげてっていうのはすごいやりやすかったかなと思います。ありがとうございます。最後に今後阿部さんの目標はどのところにありますか？近い目標で言ったら、次の全日本選手権でシングルス優勝っていうのが一番の目標で、長い目で見たらグランドスラム本戦、シングルスで出場っていうのを目標にしています。わかりました。すみません、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ伊藤さん、はい、お疲れ様でした。ありがとうございます、はい、今大会準優勝というところで、はい、まあ、振り返っていただいていかがですか？やっぱこの強い人たちがたくさんいる中で準優勝っていうのは自分的に自信になったし、とても良かったとは思っています。伊藤さん、あれ今、はい、おいくつですか？18歳。伊藤さん、これまでの戦績ってどんなの残されてるんですか？結構ジュニアで代表的なのだと、はい、全国中学生を優勝と、はいはい、すごっ、あとインターハイ、去年インターハイ準優勝、はい、かなって思っています。なるほど。あとはジョップがちょろちょろ。ありがとうございます。ちょっと今大会に戻ると、はい、まあ、今大会、まあ、初日からもうたくさんの試合やってきたと思うんですけど、はい、すごいやっぱタフですかね、試合数は。あ、でもゲームルールがこう4ゲームで普段と違うので、体力面というよりはメンタル面の方がやられました。メンタル面がやられた、はい、どうやって回復させたんですか？メンタル面全然回復できてないんですけど、やっぱ相手が強い人たちばかりなので、やっぱチャレンジャーの気持ちを忘れずに行こうかなと思って、なるほど。なんか決勝ちょっと拝見させていただいたんですけど、はい、伊藤さんもう本当に悔しい表情がすごい見えたんですけど最後の方のなんかミスとかもうすごいボールが強くて、ミスが多く出ちゃって、やっぱり悔しいっていう気持ちがすごく強い。なるほど。初日も当たったんですけど、はいはいはい、初日の時はこう自分から展開できていたんですけど、やっぱり対策されたっていうか、すごいやっぱ2回目は本当に全然勝てるような感じではなかったです。ありがとうございます。じゃあ最後に伊藤さん、今後の目標は？今後の目標はやっぱりこれから海外の大会にたくさん出て、将来的にはこう4大大会に出場って感じ、形を目指しています。わかりました、はい、これからも頑張ってください。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。
では優勝された伊藤選手です。よろしくお願いします。はい、お願いします。伊藤さんの率直な感想はいかがですか？いや、やっぱり優勝っていうのは嬉しいですね。はい、もうその一言で、はい、決勝戦最後の方結構伊藤さんこうヒートアップして結構吠えられてるシーンがありましたけど、うん、あの時の心境ってどんな感じだったんですか？まあそうですね、やっぱり最後やっぱ勝ちたいっていう気持ちがあったからああいう風に出たと思うので、うん、すごいなかなかここ最近ではああいう感じのがなかったので、うん、すごい良かったと思いますね。なるほど、うん、ファーストラウンドの時は伊藤さん、まあ、途中棄権でされて、うん、まあ、今回優勝でやっぱ喜びはよりこう倍増したとか何かあります？そうですね、やっぱり勝ち切るっていうのは本当に難しいと思うので、うん、その中で勝ち切れたっていうのはすごい自信にもなりますし、うん、ファイナルとかにもすごい生きると思いますね。うんうんうん、ありがとうございます。ファーストラウンドも経験されたと思いますけど、やはりこの4ゲーム選手の、うん、まあ、3セットマッチ、うん、なんか短い間で見てすごいやっぱみんなタフという声を聞くんですけど、うん、やはりこうセカンドラウンドを終えた伊藤さんもやっぱこうタフっていうのはものすごい。そうですね、もう多分動けないですね、うん、ここ1週間ぐらいは動けないけど、はい、やっぱりまあ状況としてはみんな一緒なんで、うん、まあ、その中でどう勝っていくかっていうので、うん、考え方っていう意味では、うん、まあ、ベテランの方がやや、まあ、スマートな戦い方とかっていうのはできると思うので、うん、まあ、そこはアドバンテージなんですけど、うん、体力面から言ったら、まあ、全然若手の方がやっぱ元気にプレーできると思いますし、うん、まあ、その中で、まあ、うまく駆け引きすることが大事ですかね。なるほど、ありがとうございます。あとご家族の方が今回観戦されてたと思うんですけど、うん、やはりこうお子さんがこう見ているとか、うん、奥様が見られているってなったらこうよりパワーが湧くとかそういうのあります？まあそうですね、やっぱり勝ってるところを見せるっていうのは、うん、やっぱりまあ自分にとっても嬉しいですし、うん、まあ、家族も嬉しいと思うので、うん、まあ、そういうところをもっと見せていきたいとは思いますね。なるほど。なんかもうお子さんも試合中普通になんかパパ頑張れみたいな声とか、うん、そうですね、はい、あと試合行く前伊藤さん本当に全然試合前緊張してないような感じで子供と手つないでコート行ったりとか、ね、めっちゃパパと思ってまあコート入ればスイッチ入るというか、まあ、ありがとうございます。じゃあ最後に伊藤さん今後の目標は改めてお願いします。そうですね、まずは、まあ、しっかり体作って、うん、まあ、怪我しないことと、うん、まあ、まずこういう感じで楽しむ感じで、うん、できたらいいなと思いますね。わかりました、うん、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では江原選手に来ていただきました。お疲れ様でした。ありがとうございました。まずは率直な感想は？そうですね、またしても準優勝かというところで、まあ、優勝を狙っていただけに、まあ、悔しい結果となったんですけど、うん、でもこの勝ち上がりというか、決勝の試合内容も含めるとすごい自分が今出せる以上のものを出させてくれるような選手と対戦できたっていうことは、うん、自分のこのテニス人生にとってすごい、まあ、財産になるのかなって感じた2日間でした。うん、なるほど。決勝はちょっと頭打っちゃったね。そうですね、セットポイントの時にちょっと転んで、はい、頭を後頭部を打ったっていうのがあったんですけど、はい、まあ、帽子をちょっと後ろにかぶってたから、はい、幸い、まあ、大怪我にはならなかったんですけど、はい、痛かったですねでもその後一瞬トーンダウンしたかなと思ったらまた、はい、こう上がったって。そうですね、はい、ちょっとまあ体の状況をまあ見ながら、うん、まあ、これはもう一回ファイトしないとやっぱり優勝できないなと思ったので、うんうん、自分を奮い立たせられたのは良かったかなと思います。ありがとうございます。ファーストラウンドからあれですよね、伊藤達磨さんともう何度も対戦している感じで、はい、で今回当たって、はい、やはり伊藤達磨さんのどこにこう強さを感じました？そうですね、やっぱり一球一球のボールが重いんですよ、うん、重い。なんかテニスボールが飛んできてるんじゃなくて、うん、鉛が飛んできてるんじゃないかっていうぐらいのボールの重さ、うん、ボールのスピードがあるので、うん、本当にこうこっちが少しでも気を抜くと、うん、ラケットが弾かれるような感覚ですし、ミスヒットになってしまうので、はい、すぐ決められてしまうので、うん、本当に1秒たりとも気が抜けない試合運びになってますね。なるほど、はい、江原さん、ファーストラウンドを終えられた時に、はい、もうこのやはり、数日間、2日間、はい、4ゲーム選手の、はい、まあ、3セットマッチ、はい、もうハードすぎるよって言ってましたけど、はい、今の感想はどうですか？本当にハードですめっちゃハードですか？はい、なんかやっぱり今回はまあ、全日本優勝経験がある、まあ、高橋選手だったり、まあ、添田選手だったり、うん、まあ、多くのトップ選手が出てきているので、うん、さらにレベルが上がって、うん、よりハードさが増したかなと思っています。じゃあ最後に江原さん、はい、もう今後の目標は？はい、はい、
そうですね、今後は、この SBC で、準優勝2回という、結果を残せているので、12月行われるファイナルで準優勝、また優勝って言わないの、その、準優勝、準優勝ときたら、はい、準優勝が僕なのかなと思いながら、もちろん準優勝するのも、過酷な、対戦になると思うので、一戦一戦ファイトしながら、自分らしいプレーで試合ができたら、いい結果が残せるんじゃないかなと思うので、そこは本当にしっかりと自分の練習だったり体のケアをしながら12月に向けて頑張っていきたいなと思います。わかりました、これからも頑張ってください。はい、はい、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。3、2、1、もうちょい行きます。